はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。本日アプリの更新がありました。そしてですね、次のねイベントの情報も入ってきたんで、今日は次のイベントのね話をしていきたいなと思います。ほんとねやばいです。特に追加の2体の女神がやばい。これはねもう今までね何年もプニプニやってきましたけども、こんなにキャラが欲しいとね思ったことはないです。内容についてはリーク情報を元にしたコナンの予想になります。皆さんの予想もねぜひともコメント欄で教えてください。今やっているイベント、プレイヤー数が少ないだとか売り上げがあまり上がっていないんじゃないかと言われていますけども、ちょっとね3ヶ月間の売り上げランキングの推移、こちらをね見ていきたいなと思います。これを見るとそんなにですねアプリの売り上げは下がっていません。確かに大型コラボにしてはそんなによくはありません。少しね、若干この下がってきている傾向にあるのは否めません。ただですね、今回コラボなんでこの売り上げに関してはそんなに問題ではないんですよ。どっちかって言ったらねこっちだよね。コラボの目的はやはり普段ねプニプニやっていない人がプレイする、だからプレイヤー数を増やすというのが主な目的なので、こちらダウンロードランキングのね推移の方がどちらかといえば運営としては気になる重要なパラメーターだと思います。これを見るとですね、やはり大型コラボシャーマンキング、そして進撃の巨人とですね、こう右肩上がり、かなりですねダウンロードは上がっています。なのでコラボとしては大成功しているんじゃないかなと思います。そしてこれちょっとからくりがあるんだけど、売上ねランキングあまり良くないと言いましたけども、これはですねアプリのストアの課金額であって、本来プニプニの持っている売上はねもっとその何倍もあるんですよ。っていうのはね、ちょっとからくり説明しますけども、妖怪ウォッチプニプニの課金システムは、直接ガチャだとかアイテム課金だけではございません。そうなんです、動画リワード広告、これがですね結構な割合を占めています。 CM 動画を見てギフトをもらおうということで、あれです、ワクワクボックス、これを開けるとですね、確率でね Y ポイントがもらえたりするわけなんですけども、これはですねアプリに CM 動画をね企業が出して、プレイヤーがそれを見ることで、1回いくらというお金がですね運営に入るわけです。簡単に言うとね、この YouTube なんかだと動画が再生されると広告収入が、YouTuber の人にね入る、それと同じようなシステムをアプリでやっています。これがね結構な額なんですよ。ざっくり計算するとですね、インプレッション単価大体2円ぐらいと言われています。そしてプニプニのアクティブユーザーが40万人、そしてリワード広告大体1日ね3回見るとします。そうするとですね、1ヶ月でこれだけで4800万円の収入があるわけなんですよ。だがしかしこれだけじゃないんです。今回ね期間限定で CM 動画を見て元気ドリンクがゲットできるチャンスということで、みんなね見まくってます。そしてさらにね待ち時間が半分に短縮、これ簡単に言うと今までよりも2倍見てもらえているというふうに置き換えていいと思います。なので通常よりも2倍いや3倍ぐらいのね収入、だからもう億のお金がさ運営に何もせずに入ってきているわけ。これはねやりやがったな。でもこれはいいよね、ウィンウィンの関係。僕らもさ特にお金課金してるわけじゃないし、運営はそれで利益が得られる、むちゃむちゃいいシステムじゃないですか。だがしかしここ見てください。Amazon 端末 Fire シリーズの一部端末で本 CM 機能をご利用できない場合があります。実際使えないんだけど、つまりこう Amazon の Fire HD ね、タブレットは Google さんのさ、この CM のね、システムが使えないんですよ。なので、できない。実際僕さ、Amazon 野郎なんで、Amazon の Fire HD でプニプニ結構やること多いんだけど、ちょっとこれはどうなのって思うよ。アプリの更新内容を確認していきましょう。
今後開催予定のイベント対応、アプリアイコンの変更、その他不具合の修正ということで、おっとアプリアイコンがですね、今までのコラボアイコンから通常のジバニャンあくびアイコンに戻りました。ということは次はコラボとか連動ではなくて通常営業の可能性が高そうだ。イベントデータベース確認していきましょう。今やっているイベントが進撃の巨人コラボ、その前がシャーマンキングコラボ、滅竜士妖魔将棋ということで、妖魔将棋の可能性が高そうだ。イベント形式的にはおはじき気まぐれゲートマップお宝集め、おはじきプニットショット気まぐれゲートおはじきとね、まあローテーション組まれているわけなんですけども、さあ皆さんは何が来ると思いますか？ざっくり今生きている通常営業のイベントとしては妖魔将棋、これはねまだまだ現役バリバリでやってます。滅竜士は一応ですね前回ファイナルということで一応完結しました。ただね第2章だとかさらなる展開の可能性は十分にあるかと思います。そして半分忘れられている暴走系のイベントも、これもね特に完結したわけではございません。将棋シリーズか、まあ確かにね可能性が一番高い、そして噂されているのは妖魔将棋が来るんじゃないか、そんなことをね言われています。妖魔将棋シリーズなんですけども2021年の1月後半今年ですねから始まりました。最初はですねこのアシュラさんね、新シリーズ開催、今度のイベントのテーマは将棋、棋宝激突妖魔将棋、大王飛車 VS 蛇王桂馬ということで、まあ、2つのチームに分かれて、まあ、戦い合うという新イベント、僕ね結構好きです。新システム変身スキルが登場、将棋妖怪である大王飛車アシュラと蛇王桂馬白虎には変身スキルという妖怪ウォッチプニプニ初の新たな能力が宿っているよ。パズル中に一定の条件を満たすと将棋プニが金色に輝き、なりごまに変身して新たなスキルが一つ追加されるよ。変身スキルを活用してパズルを有利に進めようということで、ぶっ壊れキャラですよ。来ました。2021年3月前半はですね妖魔将棋、秘宝激突妖魔将棋、大王歩兵 VS 蛇王強者ということで、鬼釜とですね鬼雲出てきました。そしてイベント形式はまさかの YouTube ライブということで、意外とね YouTube ライブって人気があるイベントの割には開催回数少ないんだよね。だからもうそろそろね YouTube ライブイベント来る可能性ね十分あります。2021年5月後半はですね大王桂馬 VS 蛇王格陽ということで、こちら気まぐれゲートイベントでした。そうなんです、将棋イベントって気まぐれゲートのね率がかなり高い。ただね気まぐれゲートついこの間やったばっかなので、まあそんなにね連発するかっていうね気もします。主戦同時ね、そして同決協力だよね。2021年6月後半は大王強者 VS 蛇王飛車ということで、こちらも気まぐれゲート、まさかの連続気まぐれゲートです。まあ気まぐれゲートね結構好きなんで、まあありっていやあり。過去に開催された将棋イベントのキャラを全てリストアップしてみました。こうやってみるとですね結構キャラ出てます。ただ将棋の駒はたくさんあるので、これはねネタに関しては尽きないんじゃないかなと思います。ということで次のキャラは、さあ皆さん次は一体何が来ると思いますか？これはねぜひともコメント欄でね教えていただきたい。いろいろ言われていますよ、次はね王将が来るだとか金将がまた来るだとか言われていますけども、違うんだよな、そこじゃないんだよね。そうなんです、次はですね駒じゃありません。そう将棋といったらね駒ばかりに注目されていますけども、忘れてませんか？ズバリ次に来るキャラはですね、
藤井聡太、2016年に史上最年少14歳2ヶ月で4段昇段プロ入り果たしました。そしてそのまま無敗でですね、公式戦最多連勝記録29連勝を達成しました。そしてですね、まあ今ね最年少でいろんなタイトル持ってます。なので次トリプルゼータ来るとすれば、まあ藤井聡太くんがねプニになってくるんじゃないか、まあそんなね噂があります。いやいや、それだけではございません。将棋界はね結構キャラが濃い人気のね棋士がたくさんいます。そうなんです、まあ確かにね、まあ将棋棋士なんで、まあ、勝つことは重要だから強いことは重要なんだけど、それだけではないんです。まあ僕のね大好きな棋士をねちょっと紹介しておきましょうか。佐藤七段、もうこれはね映像を見てもらった方がね多分分かりやすいです。ではお二人にインタビューをしました。まずは先手の佐藤慎也六段からご覧ください。豊島六段の印象はいかがですか？豊島強いよね。序盤中盤終盤隙がないと思うよ。だけど俺は負けないよ。本局への抱負をお願いします。駒たちが躍動する俺の将棋を皆さんに見せたいね。はい、ということで、はい、いかがですか。なかなかこう斬新な抱負でした、はい、もうねプロ将棋界ではね有名なんですよ。桂馬だけではなくカツラも跳ねるということで、藤井四段が勝つか増田四段が勝つか、入ります。熱戦の末藤井四段が勝つでしょう。この佐藤七段のね持ちネタカツラ芸もう必ずあるんだよね。ファンもねそれをね待ってました。やっぱりやってくれたかっていうねそうなんですけども、これね元はね、まあ、この次にちょっと紹介するね橋本八段のネタをね、まあ、ちょっとそのままね引きずってやってるっていうね。だから将棋ってさ、なんか NHK で固いイメージがあるんだけど、だからこういうキャラの人がいるとちょっと和むというかさ、将棋知らない人でも楽しめる。そして橋本八段、まあ、ハッシーというね愛称で親しまれていますけども、ハブ NHK 杯にはどのような印象をお持ちですか？ハブさん強いよね。序盤中盤終盤隙がないと思うよ。だけどオイラ負けないよ。本局への意気込みをお願いします。駒たちが躍動するオイラの将棋を皆さんに見せたいね。ということで、まあ、どこかで、そうですね、はい、まあ今期ねどこかで誰かがこのようなインタビューの受け答えしてたのは、はい、私も知ってるんですけどはい、そうですね、これなんてコメントしたらいいのかよくわからないんですが、いやまあそうなんですよ、はい、いやまあ彼ならこういうことやってもおかしくないんですけど、はい、また戦ってる時の顔とまた全然違ってそうですね、はい、これでこういうことをファンサービスでやっても強いのがやっぱり橋本さんのすごいところだと思って、一つの魅力になるでしょうかね。そうですね、はいはい、お茶の間の将棋ファンはもちろんニコニコ動画ユーザーからも親しまれる存在であった。とりわけ2004年の NHK 杯将棋トーナメントにおける対松尾戦でですね、紫シャツ金髪パンチパーマというファッションのパフォーマンスで対局室に挑んだことは、まあ、鮮明にね記憶に残っている人も多いんじゃないかと思います。まあ橋本さんもねカツラ芸結構有名だったりモノマネとかね面白いんだけど、まあ残念ながらねちょっと今はね引退されちゃってますけども、ハッシーはね伝説ですよ。だからプニになるとしたらハッシーはね外せないんじゃないの。もうこのハッシーがやらかした後はさ、この将棋の解説するアナウンサーもねちょっとコメントに戸惑っています。追加キャラはやはりプニプニといったらですね、イベント後半で追加されるぶっ壊れキャラなんですけども、今回はですね女神この2体が来るんじゃないか、まあ、そんなね噂があります。里見咲初段、
2021年1月15日から YouTube にて自身のチャンネル里見咲を開設。将棋だけじゃなくてですね、今 YouTube もやられてるんだよね。でですね、まあ、BS 富士のね番組内では、まあ、寿司50貫とパフェを食べた。そして YouTube では20分でチーズケーキ1ホールと大盛りカップ焼きそばを完食したっていうね、大食いでも有名なんですけども、今ね女流棋士、まあ、結構たくさんいますけども、一番人気がね、まあ、里見咲ちゃんじゃないかなと思います。まあ、僕もね大好きな将棋の棋士であるわけなんですけども、そして忘れてはいけません、もう一人、香川まなおさんですね。こちらもまあ女流棋士、そして今は YouTuber としてもねかなり活躍されています。コスプレイヤーとしてね知っている方も多いんじゃないでしょうか。愛称は番長、立命館大学卒業ということでかなり頭もね賢い。先日はですねこの有吉反省会にもね出てましたけども、まあ確かに将棋も強いんだけど、 YouTube でさコスプレしながら踊ってみたとかやっちゃったりするんですよ。だから今までのさなんか将棋の固いイメージを打ち破ってるっていうかね、そういうところもねすごい彼女のね魅力かなと思います。ぜひともプリンになってほしい。さあ皆さんは次のイベントどんなイベントになると思いますでしょうか。コメント欄で教えてください。予想なので外れたらごめんなさい。以上コナンでした。いい天気だと喜び